を解放してあげる。私、頭いいから何でもできちゃうよ。どんどん一人が上手になっちゃう。だから平気。
今どうしてる？通り橋。おーおー、いい感じだな。そうじゃねえよ、お前のその面だよ。いい感じ、夕焼け空と寂しん坊のコラボレーションだな。コントラストが効いてる。ちょっと元気じゃん。違うよ、お前の真剣さがどんなもんか確認しに来たんだ。まあ見ろよ、夕日だ。これは驚異的なことなのだが、日はまた昇る。またいいことあるさ。そうだっけか？極端な話、お前がこっから飛び降りてお前の明日がなくなったら次の太陽は見られないってことだな。わあ、てるよ。でもさ、それでもさ、勝手に地球は回っていくんだな。不思議だな。それを虚しいと思うか？俺はすごいなと思う。納得がいかない不合理なことが世の中にはいっぱいあるけど、うまくできていないとこまで含めて、なんて世界はうまく作ってあるのかと思うね。完璧なクオリティだよ。この不完全さが世界を完璧にしてる。そうだ、俺はそう信じる。
花田さんもいろんな意味で負けてるってすごく分かってたから。そんなことある。私翔吾くんのこと知らないこといっぱいあるし、きっと翔吾くんは私のこと全然分かってない。翔吾くんにとっては何でもないようなことが、その一つ一つが私にとってはすごく辛いんだよ。そうだよ、翔吾くんとかなたさんにはいっぱい二人で過ごした思い出がある。私にはほんの少ししかないよ。私にはかなわない。どんなに願っても翔吾くんの思い出を取り上げてしまうことなんてできない。だからどうやってその長い時間に対抗しようって、一生懸命頑張って翔吾くんにいっぱい話しかけて、いっぱい笑いかけて、何が好きかなとか、どうしたら喜んでくれるのかなとか、私と同じものを好きになってほしいなとか、もっと私のこと見てほしいなとか、もっと私のことだけを見ていてほしいの。でも素直になれなくて、なんかいつも一方通行で噛み合ってないなってずっと不安で、やっぱり翔吾くんにはかなたさんの方が合ってるのかなって、あのリボンを見つけちゃった時とても悲しかった。